どうしたんですか？えいやなんか嬉しそうじゃないですか。いやまあなんかねドライブ楽しいなって。ちょっと待ってください。何言ってるんですか？何が？なんすかそのリア充っぽい感じ。ドライブだよドライブ。なんすかドライブって何してるんですか？ドライブって車乗っていろいろ行く。わかりますけど免許は？免許取ってるよ。マジっすか？去年の夏休み。言ってくださいよそんな。ずっと俺の隣いたじゃないですか。いつ？いや君は寝てる時に免許とかしてたからね。いやそんな忍びみたいな感じで行くんですか？俺も免許欲しいですわ。免許取ってきたらいいんじゃないの？行ってきますわじゃあ。今は申し込むとちょっとお得になると思う。マジですか？狛犬な俺でも行きます？狛犬だからこそ割引があるから。あ、そういう割引があるんですか？月のははい。ぜひ行くわ。